シア滞在3日目です。もう何もすることなくってずっとホテルにいました。あんまりね、なんかむやみやたら、ね、出歩きたくもないしはい、で今日は本当にもう何もすることがないので、今からもうご飯買いに行って終わり明日は健康診断が朝と夕方2回あるので、それをやってもうその日の夜、明日の夜に電車に乗ってモスクワに向かいます。おはようございます。今日は5月12日ペトロザボウツク滞在4日目最終日ですね。はい、今日はね、なんと私の誕生日ですなんか去年も5月の13日に飛行機に乗って日本に帰ったんですよ。で今年もね、またコロナに侵されて5月の12日はこんな感じで、明日5月の13日に日本に帰ります。はい、で今日の予定は健康診断です。健康診断が朝の9時から、今からと、あと昼っていうか、夕方っていうか3時半から2回ねあります。でね、いつもね健康診断やってる病院がすっごいね、なんか時代に取り残されたみたいな、めっちゃ古い怖い病院なので、そこシェアできたら面白いなって思ったんですけど、なんと今回は多分コロナの関係で新しいめっちゃ綺麗な病院らしいです嬉しいけどね。はい、でその後3時からのね健康診断が終わったらもうすることがないので、あとはね夜の22時の電車を待つだけなんですけど、私ホテルをね、あともう一泊延長で追加で取ったんですよ。なのでお部屋でちょっとゆっくりしたり、シャワー浴びたりして、で夜の10時前になったらもう駅そこなので向かいたいと思います。じゃあ行ってきます。病院着きました。この大きい病院、見えるなんていうの、黄色い車、救急車みたいなが止まってるところの病院です。ここに私の最大の敵、白樺が、劇場の人と待ち合わせしてるので、もうちょっとねここで待ちたいと思います、白樺と。てかね、私ペトロザボツクに着いた日7度とかだったんですよ。なのに昨日ね20度で今日も19度なんですよ。何この寒暖差は私なんか日本でペトロザボスクの気温調べてた時にずっと8度とか書いてたから、めっちゃトレーナーばっかり持ってきたんですよ、あったかめのやつ。ほんならめっちゃ暑くって、もはやなんかヒートテックも着られへんぐらい暑くってでなんかね、1着だけ、あ1着2着だけ T シャツ、ロンティーみたいなのも持ってきてて、なんとかなってるんですけど、ほんまになんか、あこれがロシアかってなんか思い出しましたここが私の劇場です。結構大きいんですよ、こんな感じ、映んないね全部。はい、今ね、1回目の健康診断が終わって、その後ちょっとね、その一緒に来てくれた劇場の人、仲いい人と散歩がてら湖の方を歩きつつ、それ動画撮ればよかったんですけど、喋りに夢中でちょっと忘れてましたでその後劇場に行って、なんか契約のサインだったりとか、ちょっとなんか撮るものを撮って、でまたホテルに帰ってきました。でね、今ホテルに帰ってきて、なんかちょっとゆっくりしようかなと思ってたら、ドアトントンってされて、なんやろうって思ったら、見て、じゃーん、誕生日やからって言ってケーキをね持ってきてくださいました。美味しそう。何ケーキ、多分チーズケーキやんな。やったー、何書いてんねろ。あ、ゼロ押してくれたら私たちこれ取りに来るよみたいなことか。嬉しい。なんか誕生日やのになんかこんな感じで、なんかあんまりいいことないかもなって思ってたけど、ありました、めっちゃ嬉しい、イエーイではね、今からまあちょっとな休みつつ、でまた3時半からかな、次2回目のね健康診断があるので、ちょっとだけねゆっくりしたいと思います。じゃあねー。今またね健康診断しに病院に戻ってきました。2回目です。なんかね、ここのね普通のこっちの病院だと思ったんですけど、じゃなくて、なんか見えるかな、そこの、なんか裏口じゃないけど、なんか横から健康診断用の入り口みたいなとこあって、なんかそこでやりました。でまあね、なんか病院の中も映せたらもちろんそれはいいんですけど、さすがにねちょっと病院の中映すのって良くないですよね。なのでやめておきますじゃあね、これやったらもう本当に終わりで、まあ、ホテルでちょっと休憩して、あとは本当電車乗るっていう感じです。じゃあね、すべてやること終わりました。また何個も明かりついてる。ホテルに帰ってきました。
はい、今だいたい夜の9時15分20分ぐらいなんですけど、すごくない？まだ明るい、白夜に近づいてるから。はい、このね、後ろに見えてるこの電車でモスクワまで行きたいと思います。また2階建てすごいね。なんか私が前行った時は2階建てとかなかったんですけど、はい、まあね、次着くのは8時50分とかだったかな。結構まあ長旅なんですけど、まあ寝てる間に着くと思うので、それでは行ってまいります。行ってまいりますのかな。まあいいや、バイバイ。おはようございます。今朝の8時15分20分ぐらいです。はい、あとね30分ぐらいでモスクワに着くんですけど、体調はね、白樺のアレルギーで、もう目もかゆいし、くしゃみすごくて、鼻水もやばいです。でも絶対これアレルギーってかもう花粉症ですね。あーやばい、まあ、あと30分ぐらいでねモスクワに着くので、ちょっとねなんかもう片付けの準備をしました。なんかこれね、私ロシアの、ね、寝台列車しか乗ったことがないので、他はどうなのか分かんないんですけど、ロシアの、ね、寝台列車は基本的にこうシーツを、ね、ここに自分で引くんですよ。で朝起きて電車を出る前にこんな感じでね、そのシーツ、引いてたシーツを元にこう戻すのが一般的みたいです。なんかマナーなのかな、なんかよく分からないんですけど、最初はねそんなんするとか分からなかったので、人のね周りを見てやりました。でこの寝台列車はプラッツカルタっていうのとクペっていうのと、あとリュクスだったかな、ちょっと名前忘れちゃったんですけど、なんか3段階あるんですよ。でリュクスが一番よくって、プラッツカルタが一番悪いっていうかっていう感じのね段階なんですけど、私はね2番目のクペをいつも取ってます。プラッツカルタ、一番下のねプラッツカルタだと割とこうみんな雑魚寝みたいな感じ、なんかこう仕切りとか、今ねこれドアで仕切られてるんですけど、そういうのがなくって、もうずっとずらーっとベッドが並んでる感じで、このクペっていうのは1部屋4人でこう個室になっている感じのところです。でね、もう一つ上のそのリュックスは乗ったことないので、ちょっとどんなのかわからないですけど、噂によるとめっちゃすごいいいみたいです。でこの電車は食堂とかもあって、シャワールームもあるので自由に使えるんですけど、まあ、私は使ったことないです、どっちもはい、まあ、こんな感じでね、もうすぐモスクワに着くので、またモスクワに着いてからカメラをしたいと思います。じゃあねー。